三崎美代です。ちょっと風邪をね引いてしまってようやく治りかけたんですけども、1週間ぐらい、調子悪かったんですね。でね、写真展をやるので、それの紹介を改めてこちらのチャンネルでもしようと、日本の嬉しい場所というね、そういうタイトルで、5月24日の金曜日から6月5日の水曜日まで、水道橋のロチド人というねスペースで、ちょっとねマイナーなスペースというかね、カレー屋さんの2階なんですけども、水道橋の駅からすぐなんですね。ですので、ぜひね、ご覧いただければと思うんですけども、同時に、日本の嬉しい場所というね写真集も、販売するので、ぜひねこちらもお買い求めいただけたらなというふうに思うんですよ。で、まあ、テーマとしては日本の嬉しい場所ですね。まあ観光地で、観光客を取ったんですけども、つまりその今、日本中ね、とにかくね観光客で溢れてるんですね。外国人観光客ももちろん日本人もいますけども、コロナ明けでね、そのいつの間にかものすごい数の外国人が、日本を訪れて、で皆さん嬉しそうにしているとね。でみんなが嬉しそうにしていると私も嬉しくなるということで、その気持ちをね、素直にその写真作品に撮ろうということで、撮ったんですけども、昨今ねそのスナップ写真ってねちょっとこう発表しづらいっていうね、そういう事情がいろいろあって、いろいろ難しいんですね、写真の世界もね。でそこで実はこの登場人物、この写真に写ってる人の顔は、AI で変換してるんですね。そういうそのちょっとこうトリッキーな、作品でありまして、ちょっとここに巻末に実例がありますけどね、これは私の顔なんですけども、これを、AI で、ね、選択して AI ですり替えて別人にしてしまうというね、これ私なんですけどね、別人の私っていうね、そういう感じで、ちょっとずつ別人で写ってるっていうね、そういうその写真とは何かっていうね、そういうこうそういうせめぎ合いの表現でもあるんですよね。だからまあその世界とは何かっていうね人間とは何かっていう、それはだからそのこのチャンネルの、私のチャンネルのテーマでもありますから、まあ、それをその体現したような写真展、写真集というふうにも言えるのでね、ぜひね、会期無休ですからねずっと私会場にいるっていうね、それも過酷な、あれですけども、まあ、とにかく皆さんにお目にかかってね、お話もできれば、したいなと思います。で、まあ、写真集もねぜひ買っていただいてと、いうわけですね。というわけ で実はですね、この日本の嬉しい場所、私の、写真展ですけども、同時開催っていうか同時期にね、彦坂直之先生の、ゾンビ芸術と美女絵画展っていうね、これね銀座の長江画廊でやるんですけども、期日がね同じですからねだから、まあ、事情を言うと彦坂先生の、個展が先に決まっていて、で私のねこの日本の嬉しい場所っていう企画はね、実は某メーカー系カメラメーカー系のギャラリーに応募したんですけど落とされちゃったんですね。でそれで急遽、ロチと人っていうのは2月にね AI 芸術展って彦坂直之先生が企画する展覧会をやったところで、そこだったらねすぐやらせていただけるっていうことになったので、もうこの2つの展覧会ね実は彦坂先生のこの作品も AI を使ってるんですね。で私は私で AI を使ってるので、まあ同時にやろうと、私の方は、まあ、彦坂先生の方は準備随分やってましたけど、私の方は急遽ね、直前に風邪ひいたりして大変でしたけども、同時開催するのでどちらも、来てご覧いただければと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。というわけで今回は以上です。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録もねぜひよろしくお願いいたします。